こんにちは、けいこずまなおチャンネルです。今日の私のけいこのハワイ語特選なんですけれども、今日はねカラーではなくて、ポノという言葉ですね。ポノ、皆さんよくご存知だと思うんですけれども、よくバランスを取るとか、あとwhat do what is right ということですね。正しいと思うことをやってくださいとかね、そういう道徳感、すごい深い言葉なんですけど、それ以外にも私がよくそれ以外にも私が好きなその捉え方はですね、パズルのように、パズルのピースのようにあるべき場所にね、あるべきところにちゃんと収まる、いるっていうことですよね。自分があるべきところに、自分だけじゃなくていろんなものがあるべきところに、あるっていう捉え方がすごく好きで、どうぞ今日皆さんご自身に解いてみてください。ちゃんとあるべきところにいらっしゃいますか？